続いてのニュースです。今日、神奈川県伊勢原市内の公園で男が小学生に襲いかかり死亡させる事件が起きました。亡くなった小学4年生の矢野和真くんは即死とみられています。警察は市内在住42歳の男を指名手配し、椿の人生は椿のものだ。見失うなよ。自分が本当に求めるものを。どうしてあの子まで巻き込むんですか。佐久間秀明の子供に生まれてきてよかったと思う。この蔵に何の罪があるんだ。言ってみろ。あの男が見つかりましたか。人はいろんなことを抱えながら生きていくものだけどさ、でも抱えなくていいこともたくさんあるんだよ。